面白か。姫。天気もよ。姫。よう。レスター、キースがね。あれ、どこ行ったのキース。ねえ、レスター、ねえ、どこ行ったの二人とも。シェリー？どうしたのですか？大丈夫ですか？大丈夫。お話中失礼します。帝国軍が現れたようです。この辺りには作りも意外。とうとう。じゃあ最後までジェシカ。ごめんなさい。ジェシ、もしお日様が幸福なん。たとえ、そうか。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現す。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。飛行兵と水上兵。お任せください。承知しやした。光の末裔、あなた方に。しかし、帝国の奴ら。我が敵を撃て。
だよ。荒ぶる闘気舞い吹雪。灼熱の炎で全てを飲み込め。世の中まだまだ知らないこと。やるな。
者の剣となれ。